爆睡してますね。あっちはラブラブですね。本当だったらもうパパが帰ってきている時間ですが、出張なので帰ってきません。猫たちはあんまり気にしてない様子ですね。ウリタン、パパのこと待ってるの？今日パパ帰ってこないんだよ。パパのこと待ってるのかな？あら、ウリタン。帰ってきたよ。おかえり。ピーちゃん、ピーちゃんあんなに待ってたじゃん。行かないの？くーちゃん、嬉しいね。うーちゃん、嬉しいね、ピーちゃん。嬉しすぎて食べてるの？おいしい？タタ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 